はい、では関西支部のピノ丸から、我々のミニドラと本当のミニドラと題しまして、なんか炎上しそうなネタで最後に発表したいと思います。我々のミニドラと本当のミニドラで、僕たちは、こういう左側のミニドラ、本当のミニドラを作ろうという振り込みで今順番に進めていて、もちろん最初からこういうのはできなくて、今現状はこういうものを見ているわけなんですね。で、僕はしりとりの研究を最初にやったので、しりとりの観点から、ここからどういくと本当のミニドラになれるのかなみたいなところの議論をですね、昨日2時ぐらいまで西田さんとやって、ああ難しいねという話をしていたので、その辺をまとめて、議論の種になったらなと思います。とまず予測的な認知っていうことで、僕たちは、この WBA 若手のミニドラです。右側のミニドラの振る舞いを、原作のミニドラのモデルを使って予測している考えられます。原作のミニドラっていうのは、ピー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 騒ぎながら走り回って、なんかすごい元気なやつ、かわいいやつみたいな、そういうモデルを持ってこの、WBA 若手のミニドラを理解しようとするわけなんですよね。ただ、いくつか予測から外れる音っていうのは必ず出てくると思っていて、特に今はできていないものとして、しりとり中に突然騒ぎ出すとか、これはもちろんなんていうか、しりとりより重要なことがあったら起きうる話だし、お腹が空いたとか疲れたとか飽きたとか、そういった予測から外れた音があった時に、僕たちは原作のミニドラのモデルを使って予測をしているので、あれなんかこいつ元気で明るいやつなはずなのに、なんか突然変なこと言い出して怖いってなっちゃうわけなんですよね。で、そこをどうしようかなということを考えてます。で、図らずもさっき板谷さんが言ってたみたいに、個性みたいなところに落ち着くところがあって、原作のミニドラとをいかに忠実に再現しても、みんなの頭に浮かんでいるミニドラって少しずつ違っていて、で、実際にここにいるミニドラって、もちろんそういうのがベースにはあるんですけど、どういう個性を持っているのかっていう、そこのモデルのギャップの修正がボトムアップにできるといいんじゃないかなと思っています。例えば、しりとりにミニドラが勝利したとして、僕が「うん」ってついた言葉を言った時に、ミニドラは喜ぶのか、それともしりとりがそこで終わっちゃって悲しむのかって、あんまり自明じゃなくて、で、それってもう人どう、なんというかボトムアップ的に解釈するしかないと考えます。で、そういうミニドラの振る舞いを、インタラクションを通じて、モデルを修正できるような枠組みがないかなと考えた時に、複数台のミニドラがいてですね、なんか好き放題やっていてですね、なんかやってるなで、なんか喧嘩してる時に出してた声をしりとりの最中に出したとしたら、こいつ怒ってるなとか、そういうことが分かると、ミニドラの個性を踏まえた会話、もっと言えば、なんというか本当のコミュニケーションに近づけるのではないかなみたいなことを、声みんなことを考えていたら朝がやってきたという感じです。それでは本当にこのぐらいで実装しようと思ったんですけど、帰りの新幹線でやるかという感じ素晴らしい。です。はい、以上です。ありがとうございます。